ユーロスターの発着駅であるロンドンセントパンクラス駅にやってきました。映画ハリーポッターにも登場した赤レンガの美しい鉄道駅です。セントパンクラス駅のすぐ隣には在来線が発着するキングスクロス駅があり、撮影スポットとしても人気のハリーポッターの9と4分の3番線があるので、時間がある人は立ち寄ってみてください。ユーロスターはロンドンとパリ、ブリュッセル、アムステルダムを結ぶ国際特急列車で 2,3 時間で目的地へ到着します。ユーロスター乗車前にセントパンクラス駅内にある日本食店でイートインもしくはテイクアウェイすることも可能です。国際列車の乗り場を示す案内に従って歩いていきます。イギリスはシェンゲン協定に加盟していないので、乗車前には飛行機と同じように出入国審査があります。チェックインの締め切り時間はスタンダードクラスが出発の30分前、ビジネスクラスが10分前と決められていますが、出入国検査が混む場合もありますので、最低でも60分前にはチェックインを完了することをお勧めします。チェックインを完了すると待合室で電車を待ちます。乗車開始は列車出発時刻の20分前からです。乗車開始の案内がアナウンスされると、エスカレーターに乗ってプラットフォームへ向かいます。座席はすべて指定席となっているので、自分の席がある車両へ歩いていきます。スタンダード席は青色のシートで、両側2列の並びになっています。車両の端に大きな荷物を置くスペースがありますが、盗難防止のために座席頭上のスペースを利用するのがおすすめです。ユーロスターの最高速度は時速 300km と日本の新幹線並みで、ロンドンからブリュッセルまでは2時間です。途中フランスのリールという町を経由していきます。You can also ask for us at the Café Métropole. The bars are located in coaches 8 and 9 at the middle of the train. ユーロスターの車内販売メニューはクロワッサンなどのパン、野菜スープ、ポテチなどのお菓子に加えて、コーヒーや紅茶、ワインやビールなどの飲み物があります。私はカフェラテを注文しましたが、値段が高く味もいまいちだったので、乗車前にお店で買ってから持ち込みした方がいいと思います。支払い通貨はユーロかポンドになりますので、どちらの通貨で支払うのか、支払い時にレジではっきり伝えましょう。ロンドンを出発してから2時間、ブリュッセル南駅に到着しました。ロンドンで入国審査を済ませているため、電車を降りたらそのまま駅を出ます。ユーロスターのチケットを持っている場合、ブリュッセル南駅からブリュッセル中央駅の間が無料で電車に乗れますので、観光地が集まるブリュッセル中央駅まで電車で移動します。ホテルで荷物を置いたらベルギーのグルメを食べ歩きします。まずはベルギーの国民食でフリッツと呼ばれるフライドポテトを食べます。ブリュッセルの中心にあるフリットランドはベルギー屈指の名店です。ベルギーではマヨネーズと一緒にフライドポテトを食べることが一般的で、人気の高いソースの一つがサムライソースです。何か日本風の調味料を使ったものかなと思いがちですが、実際にはマヨネーズをベースにパプリカや唐辛子を加えたピリッとしたソースです。ボリュームたっぷりなので 3,4 人でシェアするのがおすすめです。次はワッフルです。ベルギーではワッフルのことをゴーフルと呼びます。ベルギーワッフルには
サクッとした食感でアイスや果物などをトッピングして食べるブリュッセルワッフルと、もっちりした食感で甘みが強くトッピングなしで食べるリエージュワッフルがあります。こちらはチョコレート専門店です。ベルギーは国内に2000以上のチョコレート専門店があり、首都ブリュッセルは激戦地です。お店ごとに様々な種類のチョコレートがありますので、見て歩き回るだけでも楽しいですよ。試食をさせてくれるお店もあります。最後にレストランで食事をとります。近蔵でベルギーの郷土料理を食べられるケルデルクというお店に入りました。ベルギー料理で外せない食材の一つがムール貝で、大鍋に山盛りのムール貝を食べるのは最高の贅沢です。ムール貝本来の味わいを楽しむために白ワインだけのシンプルな味付けを注文するのがおすすめです。食事を終えてレストランを出ると、目の前は世界遺産のグランパレスです。毎年9月第3週の週末にはブリュッセルの伝統を祝うフォークロアフェスティバルが開催されます。広場にはカフェ、バー、レストランが立ち並び、音楽に合わせて巨人と人々が楽しく踊ります。翌朝、静かになったグランパレスにやってきました。ブリュッセル観光の街歩きはここから始まると言われるほど有名な場所で、5分もあれば一周できる石畳の広場ですが、綿密な装飾が施された秀麗な建物に囲まれた景観は中世の面影を色濃く醸し出します。日本の古都京都のように訪れる観光客を時を超えた欧州ロマンの旅に誘います。ベルギーが独立したのは1830年で、古くは交通の要所として栄え、現在は EU や NATO などの国際機関の本部が置かれ、ヨーロッパの中心的役割を果たしています。グランパレスから南に徒歩2分の場所にあるのが小便小僧です。1619年に制作されてから400年以上も観光名所として愛されていますが、盗難防止の観点から本物は市立博物館で展示されています。小便小僧に着せる衣装は1000着以上あり、グランパレスに服を着た小便小僧が出てくることもあるようです。グランパレスから徒歩10分の場所にあるマグリット美術館にやってきました。建物内には無料で荷物を預けられるロッカーも完備されているので、身軽になって歩き回れます。マグリットは世界を代表するシュルレアリズムのアーティストで、約200点以上の絵画、スケッチ、ポスターなどが年代別に展示されています。1971年には東京国立近代美術館でマグリット展も開催されました。それではマグリットの代表作を3つ順番に紹介します。1つ目は光の帝国です。青空の描写にこだわりを持ったマグリットの作品の中でも最高傑作と言われている絵画です。空は明るい青空、下は夜に包まれた家、昼と夜の共存が不思議なコントラストを生み出しています。この作品は学校の教科書やシュルレアリズムの解説でも頻繁に引用される作品です。2つ目の作品は旗艦です。鳩はマグリットの作品のモチーフによく出ていて、後にサベナベルギー航空のシンボルになりました。ナチスのベルギー占領時代、マグリットはフランスに疎開していて、平和のシンボルの鳩に守られた家族を描いているように見えます。
最後はイメージの裏切りです。マグリットによれば、この絵は単にパイプのイメージを描いているだけで、絵自体はパイプではないということを言いたかったそうです。本物と見分けがつかないほどリアルにパイプを描いたとしても、それは所詮絵画であり、フランス語でこれはパイプではないと記載しているのです。